はい、ということでこれまでの喧嘩島の旅だね。俺が勝ったか俺が負けたかぶっちゃけよくわからなかった。見てる人もね、勝ち負けの基準ないんじゃねって思ったと思うんで、これからね勝ち負けのシステムを導入していこうと思います。それはどうやってやっていくかっていうと、俺が勝ったと思ったらグッドボタンを押してもらう、俺が負けたと思ったらバッドボタンを押すよ。つまり勝ち負けっていうシステムだな。あなた方一人一人に俺の試合を審判してもらおうということで、あなた方一人が審判員ですということで、グッドボタンが上がれば俺のモチベーションも上がるから、グッドとバッドボタン忘れないように、よろしく。じゃあ、喧嘩島ぶっ倒していくか。喧嘩島ぶっ倒していくか。おはようございます。ということでですね、全国の喧嘩島とスパーリングし終えて、まあ、北海道と沖縄まで行きたいんですけども、それ以外の45都道府県、全部終えてからの次の撮影となっております。髪型見てもらえばわかるっしょ。ね。全国終えてから、ちょっとスパン空いちゃってるから、ちょっとスパン空いた状態で今撮影しておりますということで、ハメ撮り的な感じで後半は流してるところがありまして、ここでね、皆さんでコメントでね、まあ、バチバチやってねえだろと、何してんじゃ、そんなんじゃ制覇じゃねえだろ、クソガキがとよく言われてまして、まあ、僕自身もそうだと思っておりました。はい、そんな感じで、この髪型見てもわかるけど、東京リベンジャー、タケミッチーということで、タケミッチーならではの髪型にちょっと新規って、皆様の意見を参考にしまして、バチバチで行こうかなと。最近自分のね、初期の動画、まあ、豊橋だったり山梨ら辺をね、見直してですね、ちょっとあの頃の気持ち忘れてたなっていう。いろんな人がお金くれたりとかして、お金余裕ができてね、あとまあ大学があるっていうのもあってね、まあ、ちょっと保身に走ってた自分がいた。まあ、まるで斎藤豊戦の朝倉未来のようなね、あまり良くないメンタル状態であったと思うんで、ちょっとここは心機一転、ドミネーター戦のね、ドミネーター戦の朝倉未来のように心機一転やっておこうかなと思います。もちろん今後はね、これまで戦ってきた喧嘩島のリベンジはもちろんしていくんですけれども、その前に、このまま行ったってね、もう行ってしまえば同じ身のまま行くわけですから、技術も何も変わらないまま行ってしまうんで、それだとね勝敗は変わらないだろうということで、やっぱ俺が強くなっていく、ね、その過程をねあなたたちに見てもらおうということで、で今回考えた企画はですね、まあ、一応空手出身なわけじゃないですか。空手出身ということで、一種格闘技戦的なことで、いろんな経験者、ボクシング、キックボクシング、ムエタイ、テコンドー、カンフーとか、この間だった柔術のねプレベル小池のね寝技師とか、いろんな格闘家の人たちともバチバチスパーリングしてって、いろんな技術を、ね、そんな教えてもらうとかよりも、まあ、実践で身につけてって、でまあもし、ね、やられたら、まあ、その技術を教えてもらいつつみたいな感じで、まあ、修行期間とは言わないですけども、一種格闘技戦でね、まあ、俺のスキル、そしてメンタル、まあ、いろんな部分仕上げていって、まあ、リベンジしようかなというふうに思います。そんな感じで今回はですね、一発目やはりね格闘技のルーツ伝統といえばやはりボクシングですね。ボクシングの経験者の方、まあ、プロボクサーを目指している方らしいんですけども、今回第1話目異種格闘技戦第1話で、ね、空手対ボクシング、もうそんな感じでいこうと思います。今までとは違ってバチバチのスパーリング見せてるからひなということで、今回ボクシング経験者の方、一回プロボクサーを目指してるみたいでね、まあ結構気合入ってるみたいで、どうですか自信のほど。 KO して勝ちたくなる。プロボクサー目指してるみたいなんでね、まあまあプロ行く前に俺がその花をへし折ったろうかなというふうに思います。何の花持ったらしいですけどね、後半戦はね遠くとか結構お遊び的な雰囲気でしたと思うんですけど、俺もちょっと心の緩みあったけど、ちょっと今回からね引き締めて緊張しますよ、めちゃめちゃ。もう試合前みたいな感じでいこうと思います。でルールを説明しなかったんですけど、これからのねこの石格闘技戦編は2分2ラウンドで全部一律総合ルールでやるんですけど、膠着状態、寝技の状態になったら30秒経ったらブレイクって感じで、これに関しては俺が考えたルールであるんで、視聴者の方とか10秒にしたいよとか20秒とか膠着になったらブレイクいらないよとかあればどんどんコメント書いてと思います。そんな皆さんと一緒にねルールも作ってやっていこうと思うんで、俺にできることはバチバチやることだけだと思って、初心を取り返してやっていこうかなと思います。マジ緊張してるんですけど、準備運動はどうですか。あ、いいです。もういいですか。はい、ちょっと俺は欲しいです。大体のことできる。あ言ったら動画的にはめちゃめちゃ面白いですけど。ああ、いいっすよ。言っちゃいますか。今日ね、6月末ぐらいなんですけど、今日は月曜日なんですよ、撮影日が。俺は大学の授業終わって来てる感じなんですけど、この方はね、会社員で、24歳会社員なのに来てると。何があったんだと思って聞いたら、6月に会社辞めるから、もう今日サボってきましたと。会社サボって俺とスパーリングするって、もうじゃあ、この間に聞かないとね、この動画にはふさわしくないでしょ、ということで。しゃあ。総合ルールですね。ということで、総合ルール、ブランド、ジャンプでいきましょう。レディー、ファイト。1分。
ブレイク。終了。よっしゃ、よっしゃ、すげえ、よっしゃ、すげえ、よっしゃ、めちゃくちゃ痛いです。やべ、ちょっと水、水飲みて。これ水買ってきていいですか。全然、すいません。くそきついわ。これ結構やったっしょ。めっちゃくれ、今までの動画の中で一番ガチでやったと思う。ありがとうございました。マジでやってます。水買ってくると。いいですか。全然、水買ってきてみて。一回休憩ということ。一回休憩、OK。休憩中だけど、マジきつい。タケミッチが清正に負けた時くらいきついわ。名倉を掴まれて、強烈なパン。ヒナ、俺はヒナのことを絶対に守る。僕タケミッチ10億。俺も10億。私30億。やめやがって。ってチョークスリーパー。やろうと思ったけどやり方わかんなかった。いやマジでさ、倒れた後何したらいいかわかんねえや。くそマジで。私もマウント取られて終わったと思った。マジきっちいなこれ。クソ体力きついところだ。今まで1分でやってた月が回ってきたよ。ここに来てよ。2ラウンド目いきます。2ラウンド目できる気しねえんだけど。はい、ということで2ラウンド目とゴールなんですけど、やってみてブレイクタイム20秒の方がいいかなってなったんで、それでやってみようかなと思います。いいですか、2ラウンド目。いきます。ありがとうございます。レディーファイ。ありがとうございます。再開します。ブレイク出せ。よし、よし、残り10秒ね。よし、ひざ止めで、あと10秒っす。よし、よし、はい、よし、しゃ、終わり。よっしゃあらさ、あらさ、わあ、すげえ。いや、見てここ。マジきつい。ありがとうございました。すいません。そこやってました。そこやってました。あ、自分も空手。YouTube。はい。ボクシングで空手っていう感じが意識かって。ここが大丈夫ですか？違う。顔だけモザイクかけます。あ、かけなくていいですか？はいはいはい。見えたから。ちょっと気になったから。いや、通報されるじゃねえか。あ、それはない、それはない。3回目ぐらいです。もうきつい。ありがとうございました。はい。なんかあります？感想というか。いや、空手やってる人の蹴りは痛い。痛い。いや、もう痛かった。パンチ。
いや本当に最近ありがとうございます動画上げすぎて帰るようにしてますでもありがとうございます。めっちゃ楽しかった。そうですね、名前言った方がいいですか。プロ目指してるやつだったんですか。会社サボってるんです。じゃあこの会社サボってるお兄さんプロボクサー目指してるということで、ということで今回一旦ボクシングの人と、やばいごめん、うるさいんじゃ大丈夫って言うの。大丈夫、電話じゃない。あ、違う違う。ということで今日からしっかりカメラもつけて YouTuber としてやっていくんで、今回空手対ボクシングね、どういった構図になったかよくわかんないんですけど、非常に楽しくできて、あと動画撮ってもらって本当にありがとうございました。ありがとうございます。第1号ということで、この方を見てたら、あ、会社サボってた人だと思ってたらしょうがないんで、次はね、どんな格闘技が待ってるのかお楽しみということで、ということで異種格闘技戦制覇の旅、旅じゃないけど制覇戦ボクシング制覇すということで、せーの、ちょっちねー。今日は外じゃありません。なんで自分の前にいるか。第1回目道場を破りきたということで、おおい、あー